日本の国技である大相撲、その大相撲の中で歴代記録と呼ばれるものが存在します。今回は3人の力士とその記録に焦点を当てて紹介していきます。歴代最多優勝、歴代連勝記録、大相撲初の国民栄誉賞、それぞれどの力士の記録か皆さんは分かりますか？歴代最多優勝の記録を持つこの力士をあなたはご存知ですか？幕内で45回の優勝記録を持っている白鵬。そんな白鵬の父親はモンゴル代表としてメキシコオリンピックのレスリングの銀メダリストとなった国民的英雄です。白鵬は幼い時、ゲルと呼ばれる移動式テントで過ごし、馬や羊の世話をし、夕暮れ時には狼の襲来に目を光らせるという日々を送っていたそうです。草原の食で腹を満たし、馬で駆け巡った日々はしなやかな足腰の原型を作りました。あの経験がなかったら横綱にはなれなかったと白鵬は後のインタビューで振り返ります。大相撲で活躍していたモンゴル出身の旭鷲山をつてに日本に来日しますが、当時は小柄であったため引き受けてくれる部屋が見つかりませんでした。モンゴルへ帰国する前日、彼を憐れんだ旭鷲山が自らの師匠の大島と会食中に相談し、大島は友人だった宮城野に受け入れの申し入れをしてくれたそうです。結局白鵬は当時弱小だった宮城野部屋に入門することになります。そんな白鵬は大相撲において様々な記録を作っていきました。2001年春場所で初土俵を踏み、2007年夏場所後に22歳で69人目の横綱に昇進。卓越した反応の良さと右四つの鋭い寄りで優勝を重ねました。2010年2月に朝青龍が引退すると一人横綱になります。不祥事が続き、逆風が吹いた大相撲の屋台骨を支えてきました。2010年には63連勝を記録して双葉山の69連勝に迫ったほか、2年続けて歴代最多の年間86勝、2015年初場所で大鵬を超える33度目の優勝を果たします。2017年名古屋場所では魁王を抜いて歴代最多の通算1048勝とし、2018年秋場所で前人未到の幕内1000勝に到達。次々と記録を塗り替えていきました。それからは休場が相次ぎ、横綱審議委員会から注意を決議されることになります。6場所連続休場が明けて臨んだ2021年の名古屋場所では、千秋楽の相星決戦で照ノ富士を下し45度目の優勝を果たします。そして白鵬が現役時代に残した優勝回数45回などの記録がギネス世界記録に認定されました。認定されたのは幕内優勝の最多回数の45回のほか、横綱在位の最長期間となる84場所、幕内通算勝利の最多回数の1093勝、大相撲通算勝利の最多回数の1187勝、幕内全勝優勝の最多回数16回の合わせて5つの記録です。白鵬は皆様の応援のおかげです。最後の最後に嬉しいご褒美をいただきました。今後も親方として精一杯頑張り、ギネス世界記録をもらえるような弟子を育てていきたいと思いますとコメントしています。しかしそんな白鵬でも不滅の記録には届きませんでした。それが連勝記録です。2010年双葉山の持つ69連勝という歴代記録にあと一歩のところでした。連勝を止められたのはここ2場所最も苦しめられた稀勢の里。立ち合いの張り差しで白鵬は右を覗かせたのですが、いなされてバランスを崩しました。結果的に上手を引きつけられ、寄り切りという形で敗北します。土俵下の砂かぶりに転がり落ちた白鵬は呆然とした表情を浮かべました。悲鳴と歓声が交錯する中、花道を引き上げる途中には首をひねり、敗戦を受け入れることができなかったようです。もうちょっと行きたかったなという気持ち、相撲の流れに隙があった、今までの63の白星があったということで一つ伸ばしてやる、そういう隙があったと白鵬は語っています。297日ぶりの黒星、負けた瞬間思い浮かんだ感情はこれが負けか、負けるシーンを思い描けないほど強かったと白鵬の率直な思いでした。ですが白鵬の45回優勝はすごい記録です。ちなみに現役力士の中で最多優勝記録は横綱照ノ富士で7回です。
そう考えると、白鵬の持つ45回優勝という記録を破ることは難しいと思います。今後、白鵬の記録を破る力士は現れるのでしょうか。私は照ノ富士しかいないと考えています。皆さんの意見もぜひコメントで教えてください。歴代連勝優勝の記録を持つこの力士をあなたはご存知ですか？それは昭和の大横綱である双葉山です。1936年5月場所から1938年5月場所の2年間かけて記録した69連勝が歴代1位となっています。しかも当時は1年に2場所しかない時代のことなので、どれだけ偉大な記録なのかがわかるでしょう。2年間勝ち続けたということです。かつて白鵬は45連勝を記録したことがありましたが、優勝回数歴代第1位の記録を持つ白鵬でもこの記録を破ることはできませんでした。そんな白鵬ですが、双葉山についてその精神は理解できないと語ったことがありました。幼少期の双葉山は5歳の時に吹き矢が右目に刺さり失明。兄と妹と母親も早くに亡くしている事情から、次男でありながら一家の家計を支えるべく手伝いをしながらたくましく育っていきました。また父親が事業失敗して約5000万の借金を背負い、家計を支えるために海運業の手伝いをしていました。これにより並外れた下半身の粘り腰と強さが育まれるようになります。1927年に初土俵を踏み、1932年に初入幕を果たしました。入幕後しばらくは相撲が正攻法すぎて上位を脅かすまでには至らなかったのです。しかし足腰は非常に強いため、攻め込まれても簡単には土俵を割らずに土俵際で逆転することが多く、うっちゃり双葉と皮肉られていました。1935年に手術を受けたのを機に体重が増え、それまでの相撲ぶりが一変。取り口そのものは正攻法で変わらなかったのですが、それまでは力不足で土俵際まで押し込まれることが多かったのに対し、立ち合いから碁の線を取るようになりました。その結果、1939年の1月場所に69連勝という大記録を作りました。この場所の4日目、この日は約3年続いた連勝記録を70まで伸ばせるか注目が集まっていました。対戦相手の秋の海は連日の猛稽古と研究で戦略を練っていたそうです。そして双葉山はついに敗れてしまいました。実はこの場所の前年、満州大連巡業でアメーバ赤痢に感染して体調を崩し、体重が激減してしまい、当初休場を考えていたそうです。それでも責任感が強い双葉山は強行出場を決めました。負けてしまった双葉山は悔しさや喪失感などを見せることなく、いつも通り一礼して花道を引き上げます。彼が編み出した究極の立ち合いが碁の線。碁の線とは相手が仕掛けてきた技に合わせてかける技のことです。右目がほぼ失明した状態になっていた双葉山が研究を重ねて見つけたのです。この碁の線を白鵬も真似しようとしていました。白鵬は大鵬と双葉山を同じくらい尊敬していて、白鵬というしこ名は大鵬から鵬の字をもらってつけています。また双葉山を尊敬している白鵬は碁の線を目指していました。しかし2016年名古屋場所で諦めてしまいます。この時やはり難しい、一つ間違えると土俵外に持っていかれる、これからは線の線で行くと宣言しました。白鵬が碁の線の立ち合いをやめてしまったのは妙義龍との取り組みがきっかけだったといいます。自身の現役時代を振り返り、妙義龍が上位に上がってきた時、それなりに苦しめられたと語っています。以前双葉山関の碁の線を意識していた時もありました。その時に妙義龍に負けて、それから碁の線はやめましたと苦笑いしていました。双葉山が得意とした碁の線の立ち合いをしなくなったきっかけを明かします。時代や他の力士たちも異なるため、大鵬や双葉山と白鵬を単純に比較することは難しいとは思いますが、ハンデがありながら69連勝という大記録を積み重ねた双葉山、その凄さを改めて感じずにはいられません。大相撲第58代横綱である昭和最後の大横綱である千代の富士、愛称はウルフと呼ばれ、相撲界で大活躍していました。そんな元横綱千代の富士は引退後、国民栄誉賞が授与されています。授与された理由は真摯な精進、
相撲界への著しい貢献の功ということです。北海道松前郡福島町で漁師を営む家に誕生。子供の頃から漁業を手伝って、自然に足腰が鍛えられ、運動神経が抜群でした。特に福島町立福島中学校の陸上競技部では、走り高跳び、三段跳びの松前郡大会で優勝し、オリンピック選手もいけると言われるほど、中学1年生の時に盲腸炎の手術を受けた時のこと。予定を大幅に上回る長時間の手術になってしまい、終了直前に麻酔が切れてしまったそうです。それでも必死に耐え続ける体格の良い千代の富士を見た病院長が、千代の山の入門の世話をしたことがある九重部屋北海道後援会の世話人に連絡しました。それがきっかけで15歳の時に千代の山親方の九重部屋に入門。入門してからは1970年に初土俵を踏みました。しこ名は千代の富士と名付けられました。しこ名の由来は、九重のしこ名である千代の山と同じ部屋の先輩横綱、北の富士から取られています。それだけの大器と見られていたことがよくわかります。ただ、千代の富士は細身の体で、肩の脱臼など怪我にも苦しむことが多かったです。その影響で休場することもあり、1975年に幕内に入ったものの、幕下まで落ちてしまうことがありました。しかし1977年に千代の山が亡くなり、先代の九重親方、北の海が部屋を継承したことが転機となります。その頃から師匠である北の富士の指導で、脇を締めて左の下手を取って、引きつける相撲を身につけるようになりました。その成果もあって、脱臼も幾分か収まり、1978年1月場所には再入幕を果たします。それからは幕内上位に定着するようになります。九重親方、千代の富士の現役時代の偉大な記録の数々は、各界の歴史に輝きます。優勝31回は史上3位、通算白星1045回は、史上2位の記録です。183センチメートル、123キログラムと力士としては小柄ながら、鍛え上げられた筋肉を躍動させ、大型力士を投げ飛ばす豪快な相撲が人気を集めていました。その姿は、ウルフの愛称にふさわしいものでした。1981年は、同一年中に関脇、大関、横綱の3つの地位で優勝するという史上初の記録を達成しました。関脇から横綱へ一気に駆け上がるとともに、新横綱での挫折、翌場所の復活優勝と、1981年は千代の富士にとって激動の1年がありました。一気に大関、横綱への昇進を決めた1年間は、ウルフフィーバーの年としてファンたちに記憶されています。細身で筋肉質な体型と顔立ち、そして豪快でスピーディな取り口から、若い女性や子供まで知名度が高まり、一種のアイドル的な人気を得ました。千代の富士の取り組みにかかる懸賞の数は、他の力士に比べて圧倒的に多く、懸賞機が土俵を数周してもまだ余る状態だったと言います。そんな九重親方、千代の富士は、1990年には、優勝回数を30の大台に乗せました。1991年には、幕内通算805勝を挙げ、当時の大相撲史上単独1位の記録も達成しました。翌日の取り組みで、左腕を痛めて途中休場。その翌場所も全休しました。初場所の1991年5月場所、初日に新鋭、貴花田、後の貴乃花と対戦。ただ、まわしが取れずに頭をつけられず、寄り切りで負けました。そして九重親方、千代の富士は、3日目の高遠力戦に挑んだのですが、現役時代で唯一となった、とったりを受けて完敗。その日の夜に、九重部屋にて緊急記者会見し、現役引退を表明した。会見では冒頭に、体力の限界、気力もなくなり、引退することになりました。と述べました。引退理由として、最後に貴花田と当たってね、若い強い目が出てきたな、そろそろ潮時だなと貴花田戦の衝撃を振り返ります。1989年9月29日に輝かしい功績を称え、首相官邸で国民栄誉賞の授賞式が行われました。大相撲では初の賞の受賞者になりました。今回は3人の力士に焦点を当てて、輝かしい記録について紹介しました。今後も大相撲のエピソードなどを投稿していくので、チャンネル登録と高評価をお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。